手ですか、あなたは。もしかしてドライヤー嫌い？実は嫌い、ドライヤー。実は嫌い。実は嫌いかね。すごい好きじゃなかった？嫌だった、これ。向こうに、向こうにしてもらっていいので、足も。きれいきれいしよう、きれいきれいしよう。ね。足あげるよ、ごめんね。まなちゃん逃げないで、逃げないで。よしよしよし。大丈夫だ。よしよし。やらなくていいので、足を持って、ここがちゃんと開けてないと乾かしようがないので。入れちゃったね。嫌なの？ね、怖いよ。嫌なの、ごめんね。めっちゃ嫌だって顔してる。冷たいでしょ、おしっこついちゃったから。もうちょっともうちょっともうちょっとだからね。嫌なのこれ。何になってきた？もうちょっともうちょっと。だいぶ乾いてきたから。この辺りで先端横にしてもらっていいので、横にしてもらっていいので。ごめんね。先にここやって、それでここ。だいぶ乾いてきた。もうちょっともうちょっと。今べちょべちょだから、もうちょっと待ってて。だいぶ乾いてきたよ。
めんね。もうちょっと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 だから跳ねちゃう。そのままこのこっち側をやりたい。こっちの向こうか。見てください。べちゃべちゃだからね、もうちょっと待ってて。頑張ったね。頑張ったよ。ね。早かったね。怒らないで。顔が怖いので。怒らないで。してたら、飯をつまみで、全然もうちょっとだからね。もうちょっとだよ。頑張ったね。ほっといていいね。あ、ごめんごめん、ポンポンしちゃった。あ、私ちゃった。ごめんね。すごいね。はい。おしまいです。